はい、どうも、こんにちは。今回ね、また殺人探偵ジャック・ザ・リッパー続きからやっていこうかなと思います。前回何やったっけな前回。ああ、で、そう。今回からね、ちょっとね、マイクを変えたんだよ。マイクを変えて、もうね、今まで撮ってた感じとまた変わってんのよ。正直、今まではさ、なんかできるだけ近くで、マイクにできるだけさ、口を寄せて喋ってたんだけど、今回からね、寄せない方がいいんだよ。寄せない方がいいからさ、調整がマジで難しいんだよ。だからちょっとね、お聞き苦しいところもあるかもしれないけど、まあ、とりあえず今回はね、ちょっとやらせてください。お願いします。で、前回は、2章が終わったんだよな。2章が終わって、3章入って、あれか、ちょっと先生と話してるとか。そうだね。まあ、とりあえず今から3章なんで、まあ、特に何も思い出すことはないわ。ウォルターの妻の顛末については聞きにくいことでもあり、アーサーも初耳であった。ウォルターは自身の妻のことについて、アーサーの語りに返礼するかのように語り始めた。妻は体が弱く、あら、心臓を病んでいてね。なんでみんなそんな病気なんだ。私も最善を尽くしたが、ああ、結局救うことはできなかった。どうなんだろうね、その、まあ夫なり妻なりがさ、医者でさ、そのまあ妻なり夫なりをさ面倒見るっていう、それどういう心境なの。できるやん、医者としてはやっぱできるけどさ、なんかあんまりこう見たくないじゃないけどさ、どうやってんだろうな。あの時ああしていれば、はい、という後悔はいくつもある。まああるわな。だが悔やんでいても事態は好転しないんだ。まあまあまあ、そんなもんすよ。妻の心臓の病、はい、遺伝性のあるそれはソフィーにも受け継がれて。ああ、そういうことか。病気受け継がれてんだ。私は昔、妻を救えなかった。だからこそ私はソフィーを同じ病で失いたくない。必ずソフィーを救う。そのために医者をやっている。いや、でもこれでさ、ほんでソフィーもさ、同じ病気でさ、亡くなったらさ、もう先生の精神崩壊やばいよな。先生は、奥さんの死を克服できたのでしょうか。克服はできないって言うんじゃないの。克服できた。まあまあそうやね。胸を張って言いたいところだが、そこまで綺麗に解決はしていないかもしれないね。ただ納得はしたと思うよ。納得したからこそ、ソフィーを救うという次の目標に向かうことができているわけだからね。これいいよね。なんか克服できたではない、納得はしたっていいよね。何気ないことだけど、そういうことだよな。ひとしきり語り終えると、ウォルターは改めてアーサーに向き直った。まだアーサー君は若い、納得するにも時間がかかるかもしれないが、はい、一つ覚えておいてほしい。なんすか。死者はどんなに嘆いても生き返らないが、生者は手を尽くせば救うことができるということだ。なるほどね。形は多少異なるが、私や君のような職業は人を救うことができる仕事だろう。救えますよ先生、救わせてください。ここで分岐来る。そんな甘い、ここに来てひねくれたアーサー出す。いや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 、納得するでしょ。こんなのって別に人を救うことができる仕事であるのには間違いないからね。別にまあ理想論だと言われれば理想論だけど、まあとりあえずここは納得しましょうよ。確かにそうですね。僕は先生のように直接人を救うことはできませんが、手を尽くせば人を救うことができると信じています。あ、さ、マイクのことなんだけど、あのね、結構拾っちゃうかもしんないから、その俺の何気ないさ、そのなんていうのなんかいろいろあるじゃん。やっぱ喋ってる時出る音あるじゃん。やっぱそこも拾っちゃうかもしんないから、やっぱそこごめん。そこまあちょっと今回が本当テストだから、まあ、とりあえず今回だけは許してほしい。だからそう、うん、立ち止まっていてはダメなんですね。ダメなんですよ。それから、はい、君の幻覚症状の件だが、はい、我々はもう少しその幻覚について知る必要があるのかもしれないな。まあまあ確かに結構知る必要あるよ。今んとこまだなんかね、なんか見えてるんですよぐらいしかないもんな、情報が。先生、前は幻覚の言うことは絶対に聞くなとおっしゃっていましたか。ああ、そういうこと。幻覚の中身というか、当のアーサー自身もジャックの言うことを完全に無視しているわけではない。ジャックの意見は時に有用であり、調査の過程で役に立つことも多々あったからだ。
紅茶に関してだけは絶対に譲らないが。そうだとも、うん、変わらず無視していてくれていい、うん、知らぬ間にいなくなっていると最善だな。あれじゃないでもさ、なんかさ、最近ジャックに慣れてきてんじゃん。ジャックに慣れてきてからさ、いなくなったらすげえ寂しくなりそう。だが我々は幻影について知らなさすぎるだろう、うん、分かっていることなんてあのジャック・ザ・リッパーを名乗っているということくらいだ。先生知らないの？てか心臓ジャック・ザ・リッパーじゃないの？君の心的外傷に何がどのように関わっているのか、うん、それを知ることが幻影を打破するための手段につながるかもしれない。幻影について知ることですか？ジャックのなんかそのね、過去じゃないけどそういうとこにも触れていくってことかな。なんだ俺様のことか。 お前ら揃って俺様に興味津々ってか。照れるね。照れるの。話の対象であるはずのジャックはすでに診察について興味を失っているのか、先ほどまで居眠りをしていたようだった。アーサーは隣で伸びをし、眠そうにあくびまでかましている殺人鬼へと目をやった。こいつは市民を無差別に殺害したという殺人鬼、ジャック・ザ・リッパー、うん、それ以上に何を知る必要があるんだろう。無差別じゃないんだよ。市民は無差別じゃないんだよ。おっと、あるだろう、うん、俺様の正体とか俺様の美学とか。いや正体大事だよ。いや、そもそも話すようなやつなのか、うん、妙なところではぐらかされるからな。なんでその殺人してきたかっていう理由は語らないからね、一回も。アーサー君どうかな。そうですね、うん、やってみます。まあまあやってみる分にはね、別に。頼むよ、うん、何か進展があったらぜひ私にも教えてくれ。ありがとうございます。わかりました。はい、それでは先生、今日はありがとうございました。ありがとうございました。いやもうさ、バイクのことが気になって。今日の予約はアーサーで最後だよ。え、めっちゃ昼間じゃん。真っ昼間だぜ。おいソフィー。ありがとうソフィー。うん、調子はどうだ？どうだい？うん、大丈夫だよ。うん、それとこれ、わからないところがあるから教えてもらってもいい？あれか、前医学書の話してたもんな。医学書のわからない部分って。ソフィーは読んでいた医学書の1ページを開き、ウォルターに提示していた。あ、まさかここにヒントがあるんじゃないの？ああ、いいとも。うん、こっちへおいで。まさかここに二重人格みたいなのあるんじゃないの？そうだ、私は絶対にソフィーを救ってみせる。たとえどんなことをしてでも。いやもうこれ改造人間じゃん。これ改造人間になる未来じゃん、ソフィーが。ソフィーが改造人間になるぞ。これ人造人間だわ。あ、こんにちは。あ、一体何の用ですか？オールスターだ。警部、こんな時間に俺たちを呼び出して、うん、ハリー先輩、失礼しました。警部、シャーロット・ピースレイ参上いたしました。もうさ、警部さ、あの照明暗くないですか？警部、デスクの周りしか光照らされてないけど大丈夫？すまないな、忙しい時に。うん、お前たちに内密に伝えておきたいことがあるんだ。なんすか？内密にですか？うん、ってことはまた大物の取り物ですか？うん、次は議員、それとももっと上の階級です？うん、大物といえば間違いないんだが、どっちだろうな。三将の敵キャラのことなのか、それともさっき前出てきた警視庁なのか、どっちなんだろう。お前たちはグリーンメイソンという組織に聞き覚えはあるか？グリーンメイソンですか？はい、子守唄で聞かされるやつですね。子守唄じゃないな。シャーロットは眉を潜めながら聞き返した。お、マークあるんだ、ちゃんと。秘密結社グリーンメイソン、フリーメイソンと一緒か。じゃあ起源も実態も諸説存在する謎の組織、英国全土に支部を持ち膨大な会員を持つとも、各国各界の主要組織の内部に食い込み情勢を操っているとも、それら活動の全てが創作であり架空の存在とも言われてきた。彼らは常に歴史的な事件の裏で暗躍している。真相が解明されず迷宮入りした事件には彼らが関わっている。彼らの存在が暴かれないことこそ彼らの存在する証拠である。
影も形もない組織でありながら、英国で起きる重大事件の裏には常にその存在がほのめかされている。しかしその姿を目にした者はいない。誰でも耳にしたことがあり、そして実態を誰も知らない。故に秘密結社、そう呼ばれている。うん、はい、もちろん名前は存じています。はい、ですが警部、お、なんだお前、突然何を言い出すかと思えば、お、なんだ、グリーン・メイソン、子供をさらう緑頭巾についての捜査、今日はエイプリルフールじゃないんですよ。なんだろうね、この子供をさらう緑頭巾っていうさ、肩書きもあるけどさ、さっき紹介されてたけどさ、普通にそのこそ、ね、秘密結社としてさ、なんかね、もう大人たちもなんかちょっとこう気にしちゃうような存在でもありっていう、わかんないよね、わけわかんないよね。内密な捜査と聞かされて身構えていたハリーは肩透かしを食わされたように笑い始めた。ハリー先輩、警部に対してそんな失礼な。ハリー、お前の言いたいこともわかる。んだよ、お前だってそんなヨタ話や悪の組織のことなんて信じちゃいねえだろうよ。あの、エドガー警部、詳しいお話を伺ってもよろしいでしょうか。ハリーのように笑いこそしなかったものの、シャーロットも半信半疑のようであった。彼らの反応は無理のないものだった。なぜならグリーンメイスなる組織はいわゆるヨタ話、ザレ事だからだ。真面目に存在を議論し研究する愛好家もいるにはいるが、冗談や都市伝説の類として一生に付すものが大半だった。子供を蹴る役柄としてブギーマンよろしく語られることもあるが、その子供ですら信じている者などほとんどいない。その程度のものだ。滑舌がやばい。エドガーは二人の反応に気分を害した様子はなく、むしろその反応を予想していたかのように、ことの次第についてゆっくりと語り始めた。お前たちの反応も仕方がないだろう。そうだ先生。先生じゃない、警部。俺も初めてその名を見聞きした時は同じような反応をした。警部、だが先日のサルフ福音教団の件で押収したアドラメリク議員の手帳の中に意味不明の文字列、暗号文を発見した。よう読めたよな、警部も。てか一部しか読み解けていないが、暗号の中にはグリーンメイスンと思わしき文字列が頻発する。何らかの手がかりであることは確かだ。ほうほうほう、アドラメリク議員の手帳に。警部、資料の写しを取っていたのですか。ああ、押収される可能性もないとは言えないからな。ほう、暗号は引き続き俺の方で解読や調査を進める。はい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 、はい、ただそれだけじゃグリーンメイソンが実在してるって証拠にはならんでしょう。名前自体も二重の暗号だって可能性もある。確かにそれは賢いな。本当に隠したい黒幕のことをグリーンメイソンと記述して隠蔽する、その可能性も考えられる。だがエドガーの考えは違ったようだ。もちろんだ。だが今回が初めてではない。うん、俺は何年も前からグリーンメイソンが暗躍しているという可能性を掴んでいた。警部、グリーンメイソンは、はい、やつらは都市伝説や与太話を隠れ蓑にして、うん、噂通り長きにわたって英国を牛耳っているんだ。そんなに。真剣に話すエドガーの様子からシャーロットたちは彼の発言が嘘や笑い話でないことを悟ったようだ。だが同時に別の疑問が噴出した。エドガー警部、はい、グリーンメイソンが仮に実在するとして、うん、どうして世間に公表しないのですか。まあ警察だからね、別に言っても。まともに相手にされねえからだろう。確かに大抵のやつは俺みたいな反応を返すと思うぜ。もう手のひら返しまくるわ俺。それもあるのだが、ああ、もっと深刻な理由がある。ああ、警察内部に内通者がいる可能性がある。なんだって。警察に。ああ、そんな。例えばスコットランドヤードとかですか。結構嫌われてるな警視庁。先日のサルフ福音教団の件でスコットランド警視庁によって事件の証拠品が押収された件は記憶に新しい。立場上肯定も否定もできないが警戒するべきだ。アドラメリク議員が関係していた案件が我々の手に余る。その意見自体は正当だからな。うん、まあそうだよね。今回の件も慎重に進めるべきだ。うん、打ち明けられるのは信頼できる人間だけ。はい、お前たちだ。ありがとうございます、警部。
僕のこと見てますね、完全にそれ今。警部が明らかにこっち見てるもんな。やっぱ俺なんすね、信用されてんのは。もう警部めっちゃ見てるもん、こっち。エドワン立場からでは、警視庁がグリーン・メイスンと関与しているかどうかについて、曖昧な返答しかできないようだった。それでも慎重を期した上で捜査を行うというエドガーの姿勢からは静かな気合と決意が見て取れた。死刑のみんなにはこの件は秘密にしておいてほしい、頼めるな。いや、うっかり言っちゃうです、あの金髪言っちゃうよ、うっかり。承知しました。言うでしょお前、はい、ここまで話すんだ、断れる前提じゃないでしょう。あ、でもハリーも言いそうだな。シャーロットは忽然とした態度で答える。ハリーの返事は一見雑に思えるが、彼の対応が見た通りのものでないことをエドガーはよく見知っていた。では次の我々の捜査対象はグリーン・メイスンでしょうか。うん、そうだ。だが相手の姿はまだ見えていない。はい。グリーン・メイスンに関する捜査は表向き、非合法な施設への強制捜査という形を取る。へえ。お前たちにはその指揮を取ってもらうことになる。はい。心してかかってほしい。了解です。慣れねえ。マイク慣れねえよ。もうこうめちゃくちゃ姿勢良くないと入んないかもしんないからさ。扉を打ち破り、警官隊が一斉に部屋へなだれ込む。薬物の含まれた粉っぽいホコリが辺りに舞う。動くな。ロンドン死刑だ。そうだ。長テーブルに向かって作業していた男たちは、あまりに突然の事態に顔を上げるのは精一杯だった。逃走という当然の行為を実行に移せた者は二人だけだった。だが警官隊の先頭を切っていたシャーロットの動きは彼らよりも圧倒的に速い。抵抗しても無駄ですよ。来た構え。シャーロットは男の背後に回り込むと警棒を首に回して頸動脈をなんていうの、極めじゃないよね、絶対極めではないんだよな。男をあっさりと拘束した。あ、逃げた。もう一方の細身の男は部屋から飛び出すようにして扉の向こう側、通路の暗がりへと消えた。あっ、ハリーじゃない。が男はすぐに戻ってきた。跳ね飛ばされるように床の上に倒れ伏し、強打された胸を押さえて、あらら、あっ、いいじゃん。ロンドン死刑も随分と甘く見られたもんだな。裏口くらい固めてるに決まってるだろ。やだ、かっこいいなお前。かっこいいね。このカットかっこいいじゃん。しかもなんかハリーらしさ出てるもんな。あ、ポーズ変わった。最近1枚の絵が2つの動きをすることが増えたな。顔を上げた細身の男の鼻先にハリーが警棒を突きつける。口調こそ砕けているが、ハリーの表情はあいつになく厳しい。その眼光の鋭さは男の繊維を喪失させるには十分だった。グリーン・メイスンと関係があるとおぼしき犯罪組織への立ち入り捜査、その指揮をハリー、そしてシャーロットが取っていた。ロンドン死刑は犯罪組織の証拠を集め、素性を暴き、いくつもの証拠へ拠点へと踏み込み、悪党を次々と召し取っていったのだ。全員拘束してください。はい。個別に事情聴取をします。そうだ。おいおい、ここでか。ここではやめようぜ。戻ろうぜ一応。まだ取調べ室は塞がっているはずです。ああ、逮捕に次ぐ逮捕で死刑は大渋滞ですから。やばいじゃん、警察仕事してんじゃん。やれやれ、そうなってくると選挙も素直には喜べねえな。まあね。ハリーは言葉以上に現状を浮いていた。経験を積んだ警官なら薄々気づくことがあったためだ。逮捕者数は増えていても捜査は進んでいないという事実に。そっか、逮捕することがなんか成績じゃない、なんだっけ。最初に聞いた時には耳を疑ったが、はい、本当に現場で事情聴取をしていたようだな。現場での聴取だけで済ませる気ではないだろうな。警部おこじゃん。警部おこじゃん、耳を疑ったがって、もうおこじゃん。まさか。心配には及びません、警部、取調べ室が空き次第正式な取り調べをしますよ。ですが今の段階でも容疑内容を疑う余地はありません、はい、加えて薬物の胴元、流通ルートまで全て判明しています、これだけの証拠が揃っていれば関係者が罪を逃れることは不可能ですよ。本当、もうそうやって言ってもお前断するからさ。揃いすぎているとも言えないか。うん。他の何者の関与を疑う余地もないほどに。うん。
確かに今回もグリーンメイスンの尻尾はつかめていません。でも麻薬売買を摘発して関係者を一網打尽にできる、うん、証拠が多いことがそんなに悪いことでしょうか。いや怖いよ、ちょっと不思議だもん。グリーンメイスンとのつながりは証明できなくても、うん、みんなでかき集めた情報で違法施設も潰せたし、窃盗団や非合法組織のメンバーも逮捕できたわけで。アマちゃんだな、お前。グリーンメイスンとのつながりを証明するために今仕事してんだろ。アマちゃんやめろや。ああ、おめでたいやつだな。本当だよな。お前は目先のことに気を取られすぎなんだよ。グリーンメイスンとのつながりのためにやってんだよ。不安げに語るエドガーに対して、危機として成果を誇るシャーロット。その楽観的な考えにハリーは苦言を呈さざるを得なかった。あくまでも個人的な意見として一つ言わせてもらおう。はい。昨今のグリーンメイスンの関与が疑われた事件では、どの現場でも証言も物的証拠も揃いすぎている。怪しすぎません？そういう証拠型な事件というのが、はい、私が過去に手掛けてきた事件においてどのくらいあったと思う？だからグリーンメイスンだけ証拠がいっぱいあるんだ。そうですね。はい。数件ですか？違う、一件だ。答えはゼロ。ごめんだから疑わざるを得ない。まあまあそうだよね。証拠が操作されているという可能性。あ、嘘の証拠ね。いつもは数少ない証拠を探して這いずり回ってるのに、証拠が多けりゃ信憑性を疑わなけりゃならない。まったく難儀な仕事だな。難しいな。証拠を操作して別の誰かを逮捕させるなんてなくはないだろうな。うん。今まで逮捕できたの小物ばっかりだ。トカゲの尻尾切りとも考えられるぞ。なんでさ、悪い奴らってさ頭切れるんだろうね。すごくない？なんかそこの頭の回転えげつないと思わん？なんか悪の組織っていうのは。グリーンメイスンとのつながりを消した上で、はい、都合のいい奴らだけを俺たちに逮捕させてる、うん、そんな可能性だってゼロじゃない。確かに。その証拠にグリーンメイスの幹部と予想される権力者有力者には誰一人としてたどり着いていない。ハリーはそのことに苛立ちを覚えているようだった。でもそれでは逮捕された人は納得しません、うん、関係を切られればグリーンメイスンをかばう理由なんて全くないと思います。まあでもそれもあるよね。例えば自分が逮捕されたとしても、情報の秘匿と引き換えに家族の生活が保障されるとしたらどうだ。もうそれ言われたら、そこまで手回ってるんだったら俺は言わないわ。ゲーブは人がいい、うん、俺ならこう考えますよ。奴らに家族を人質に取られてる。まあまあそういうことやな。それなら絶対に口を割らない。俺も一瞬考えた。一瞬これ言っちゃっていいなと思ったけど、言っちゃった瞬間ね、自分の周りの人がやられる可能性もあるわけだからね。人質だなんてひどいです。ひどすぎます。甘えてんじゃねえよお前。いつまでお前は刑事ドラマしてんだよお前。おい甘えてんじゃねえ。シャーロットは憤慨し、机に拳を叩きつける。調査資料をひょいと引っ張って逃したハリーはやりやると肩をすくめた。物の例えだろう、うん、落ち着けよ。グリーンメイスンや関係組織の奴らが全員こんな直情バカだと助かるんだが無理か。いや本当よ、このバカだもん。やっぱ冷静にならないと警察は。冷静になる。そうですよ。その怒りをぶつける先を見つけるのはまだまだ先が長いぞ。はあ、長いんですね。失礼しました。はい。供述がなくとも捜査が行き詰まったわけではありません。うん、まだまだ捜査すべき対象の情報は山積みです。てか警部の机を殴るってお前すごいな。その情報だって捜査されてる可能性がある。はい。木を隠すなら森の中、情報を隠すなら情報の中だろう。まあいいこと言うな。グリーンメイスンにつながる情報があったとしても、うん、数多くの偽情報の中に紛れていたとしたら、はい、その本命にぶち当たるには時間がかかっちまうだろうな。確かに。とはいえ証拠がない以上全ては憶測に過ぎん。ああ、この話は頭の片隅に置く程度にしておいてくれ。うん、全能感を持って操作するのも問題ではあるからなはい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 。私は足を使って得た情報を信じたいと思います。うん、どんな相手でも地道に証拠を積み上げていくだけです。それがロンドン死刑のやり方だと考えていますから。でもね、やっぱね、技術を使わないとダメだよ。そんないつまでも一つの方法にとらわれてちゃダメだよ。その姿勢は正しい。うん、
泥臭さと堅実さはロンドン市警の誇りだ。うん。だが疑うのも警察の仕事だということを忘れるな。俺未だにそういうこと教わってんじゃねえよ、シャーロット。ちょっと。偽の情報があるなら、はい。捜査は無関係な人々にも及ぶ。はい。誤認逮捕が増えれば疑心暗鬼を生む。うん。そうなれば市民が死刑に不信感を抱くのは時間の問題だろう。そういう手も打ってるって考えたらグリーンメイスすごいな。そういう尻尾切りと同時にね、なんか大したやつを逮捕してないんだなって警察はっていう市民の不信感もね募らせていくってすごいな。市民が我々ロンドン死刑に不信感を抱く、うん、そんなことが起きてしまう前にグリーンメイスンにつながる確たる証拠をつかめればいいのだが。警部がそんなことでどうするんです。お、つかめればじゃなくてつかむんだろ。お、いいね。俺も一瞬さっきあの警部のつかめればって言った時に弱いなと思ったけど、よう言ったな。ハリーは自分自身にも言い聞かせるようにつぶやく。苛立っていても何も解決しない、必要なのは行動することであった。ほう。ほう。なんだよ。いえ、先輩が真面目に仕事してくれて嬉しいです。頑張りましょうね。結局そうだよね。なんかこういう系のキャラって結局なんか一番熱あるみたいなとこあるよね。なんかどの漫画とかさ、でもなんかこういうやつほど熱が一番あるみたいな。いつもそれくらいのやる気を出してくれると助かるな。うん。そこはともかく、お前の実力は皆が認めている。いいじゃん。エドガー警部までよしてください。俺はいつも通りの気まぐれですよ。場面変わったらやめたいんだけど、場面変わるかな。変わりそうだけどな。昔のお前に戻ったみたいだな、うん、頼もしくもあり嬉しくもある。だが張り切りすぎて足元を救われるなよ。足元を救われるようなキャラだったのお前。お年寄りってのはどうしてこう一言多いんです。頑張ってるな、その調子で進めろ。それでいいでしょ。あれじゃ、なんかハリーがなんかすごいなんかあれだね、あったかい。ハリーがなんか急にキャラがブレてきたな。お互い良くも悪くも昔とは違う。警部は後ろでドンと構えていればいいんですよ。俺だってもう新米じゃない。一言一言言うことがなんか真っ当だわ。そうだな。ハリー先輩の新人時代の話ですか？あ、なんか来るな。昔のハリーはお前のようにな。あら、あらあら。語り始めようとしたエドガーの口元をハリーは差し出した書類で遮った。今さら蒸し返す話じゃないでしょ、警部。うん。シャーロットも大した話じゃねえから気にすんな。昔の話さ。そう言うならば、俺からは何も言うまい。うん、そう言われると余計気になります。ってことはシャーロットもいずれ、ふん、情報ってのは使ったもん勝ちだぜっていうのかな。シャーロットもいずれ悲しいよ。場面変わったけど変わってねえ。それにしても連中は俺たちの動きに感づいていないのだろうか。まあ、場面変わったようなもんだから、とりあえずじゃあ時間もいい感じだし、ここら辺で一旦終わるわ。どんな感じで撮れてんだろうな。まあいいや、じゃあ一旦終わるわ。じゃあ、あざした。